ヒーハー。はい、では通告者の左15パックを開封していきます。では開けていきます。マジでやばい、初日で全然出ないっていうまさかの事態。これ大概運が良くて初日で大体当ててくんですけど、ツーボックス買っててここまで開いたらきついっすね。もう泣きたくなるっていう。チェーンアゲイン、シードトリガーって結構いいっすね。朝脱皮、目覚ましですね。ここ出たテック弾破壊後、おたけだけ結構強い。メガデューバードラゴン、さっきも出たぞ。どういうことだ、これは。俺がかなり運悪いんじゃないのか。そんなことはないのか。うわ、ジョニー、あ、違う、ジョリーザ・ジョニーの禁縮、これは嬉しいわ。ちょ、禁縮出しました僕。やばい、黄金に光る禁縮。あー、これは初日で禁縮とかマジやばい。これは良かった、良かったけど、僕は5枚セット、5枚セット狙いなんです。ジョニーの禁縮嬉しいけど、はい、最終禁断セット。あ、2枚目のレジェンド、これまだまだ出てなかった。さっきの段で出なかったんだよ。あ、青木団長のドラゴンバスターなんすね。ファイナル革命でこのクリーチャー革命チェンジによってバトルゾーンに出た時、その段中他のファイナル革命をまだ使ってなければコスト合計6以下になるように、進化ではない多少クリーチャーで好きな数自分のマナゾーンから手札から選び、マナゾーンまたは手札から選びバトルゾーンに出す。戦場にドギラゴンバスターが降り立つとき、シールを剥がして真の姿を呼び、なんて書いてあるの、字がちっちゃすぎる。呼び覚ませ、はい、シールを剥がして、はいはい、もう多分レジェンドは出ませんね。まあでも僕はジョニーの禁縮が当たったんで嬉しいっす。はい、大革命の D のワイルドサファリチャンネル、これかっこいいですね。はい、まあ何にしてもよい、好きな枚数のカードのマナを2にしてもよい。もうレアも出ないかもしんないですね。レジェンド2枚出ちゃったんで、まあ残念っちゃ残念です。すげえ残念です、すげえ残念ですけど、はい、ベロリンガ M なんか見たことあるぞ、これ結構強いです。ルカスレイです。はい、ビオーズブートキャンプ、何これ、 K の反逆キルザボロフ、このクイチャーパトゾーンだとき闇のクイチャー一体自分の墓地から山札の一番下に置いて、そしたら相手のクイチャー一体を返す。おお、かっこいい、能力はまあまあ、まあ、うん、まあぐらい。お、ウィスエンマ、これ強いんですよね。はい、これ普通にバトル勝ってくれるんで、リーツあると強いっす、こいつ。もう別に昔のなんか、ディエルライト、ライトディエルなんてもういらないっすね、過去の話です。D2 の方が逆に使えんじゃねって、D2 あればバトル勝てるじゃんって。こっちの方がいいっすね、正直。はい。あー。まあまたチャレンジするからいいですけど、まあ一番嬉しかったのは禁縮ですかね。はい、ジョリーザ・ジョニーの禁縮が
かっこよすぎですね、これ。なんてこった。この禁止は超嬉しい。あと、青木団長でしたね。はい。まあ、そんな感じで。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。ておい。